新藤です。あ、100万です。山崎です。3人揃って、本気じゃないです。今日は、盆栽大野さんのところに3人で、大好きメンバー3人で遊びに来ました。行ってきたいと思います。はい、ちょっと自撮りにしかならん。盆栽大野さんのあ、小野さん明日あれですよね、交換会、大変だよ。なんでこれだけ氷が上に上がってるんだろう。そうですけど、そうでいいです。オンスキー場として、3人でちょっと取材じゃないけど遊びに来ました。名前をどうぞ。あ、盆栽大野の大野あさみです。今日は暑いんですよ。37度の中よくいらっしゃいました。埼玉市の見沼区ですよね。見沼区、木が多いでしょ。うん、うん、外れだからね。一番外れのこれは市街化調整区域なんて家が建たないんです。あ、なるほど。うちの周り全部病院が買い占めたんでね。寒冷差の色もなんか変わりましたね。いつもなんか白っぽいのがかかってる、うん、黒はね、うん、これで白やってた時はやっぱりもっと乾いたから、うん、それで少し助かってる。さすがに一日中水やってるとね、他の仕事ができないから。あ、3回4回つらい。ね、そう、仕事にならないからね。今ちょうど半分日陰になるんでね、うん、日陰の植物楽してる。夏の水やりとかスケジュール的には、うちは基本乾くまでやらないので、その日起きてきてから一周して、だいたいね10時ぐらいかな。今1回目が1回目10時。朝一はね乾いてないからあげない。それで10時ぐらいに全部やるんですけど、桜だけ先に乾くの。だから桜だけ9時ぐらいに 手でやります。あとは自動乾水機を1回全部出して、その後手で補充、手やりで、うん、手やりします。手やりでね、1人だと1時間補充だけで、だから自動乾水機やんない時は2時間半ぐらいかかる。ゆっくりやります。お昼食べた後一周して乾いてるのだけ、その時必ず桜が乾いてて、桜とマヌ盆栽の中で乾きやすいやつを少しやって、それから午後は3時、3時頃に全部やって終わる。意外とあれでしょ、思ったほどやってないでしょ、乾くまでやらない。小さいからね、乾くのも早いかなと思うけど。そういうふうに何で3回も4回もやってるもんだと思ってました、うんうん、多分ここはそういう環境なんでしょう。そうか、自分あと姫丹長草も買ったんですって、豆の、はい、植え替えはしてないけど、で今年花が咲かないって言ったんですけど、花は咲くんですか、姫丹長草。咲きますよ。ただ、うん、その具合だよね。3年も4年も同じ鉢で植え替えないと花も咲かなくなるんです、やっぱり。少し緩めれば一輪はちっちゃくて、よくある質問で、葉っぱが大きい方の丹長草だと水がかかんなくてしおれるのね、真夏この暑さだと、うんうんうん、そうすると鉢を大きく引き下がるんだよ、うん、そうすると株は大きくなるけど花が咲かなくなるから、うん、葉っぱが垂れるようだったら剥がりを全部、うん、そうすると剥がりして丸裸にしちゃうの、一回になって、うんうんうん、そうするとね花ができる。それは大野さんが経験で学んだことなんですね。もう垂れちゃうって来ちゃう、うん、そ切ったやつだけ咲くので、うん、あれと思ったらやっぱりそれでこう植物の習性っていうのがあるんじゃないの、うん、切られたことによって花つけなくちゃいけないかなって思うのかどうかわかんないけど、うんうんうん、大きい鉢に入れるとやたら葉っぱが増えて大きくはなるんだけど、うん、花が来なくなって1年で回った方が咲くんだ、あれ。ああ、ガチガチ逆のことしそうですよね、やっぱ。なんかちょっと緩めてやろうかとか。でもあれはすごいですよ。貴重。やっぱり種類じゃないんだ。実験が好きなんだ。積み重ねが。いいのだから。種類は。ボンスキー場メンバーにおすすめできる
夏向けの樹種なんてありますでしょうか。夏向け、はい、夏に来たらやっぱりサルスベリーですけど、うんうんうん、サルスベリーは、姫のサルスベリーはおすすめです。あ、うん、夏に咲くし、はい、うん、切ってかっこよくしても楽しいし、うんうんうん、花を見なくても刈り込むと小枝がうんと出て、うん、真冬すごい綺麗、肌もツルツルになるし、ああ、いいですね、サルスベリーはいいと思います。うんうん、今やっぱり花が上がってるのがちょっと早いけど、ハギの早いのが咲き始めたりしてるので、キハギ、キハギ、キハギが咲き始めるんですね。うんうんうん、キハギも挿し木で簡単に作るから、うん、あの一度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 やっぱ、あ、そうです、影、でちょっと濃いめです。暑い。で、初めはね。お湯ですよね。今年巻いて。これ種？そう。花なの。あ、それは種なのかな。真っ赤なしでね、忙しい時の満足なんかできないんだよね。これは来たね。花輪ですよね。くれるんだよ。ハリンの種。寄せ植えみたい、かわいい。あんま見ないですね。種？あ、うん、あの葉っぱも肌も木の肌も実がならなくても。うん、そうそう、実がならなくても。名前も。あ、これが昼の後に必ず見るという桜ですね。ちょっと日当たり場所ですよね。本当に乾いてるとこだけあげるんだ、うん、ちゃんと見て乾くまであげる、うん、黒本種から生えてくる一年草なんですよ。なんか生えてくる雑草のいいやつがあるからこれをうんと種をね取って、うんうん、もうほおずきになってったら今度から種があるから、いいね、かわいい、まく、旭山桜の質問多い、あの形が崩れちゃったとか、あのこの時期に葉っぱが全部落ちちゃったとか、水切れだね、水切れなんですかね、うん、水切れそのぐらいついてないとね、やっぱ水切れですね、水切れ以外はありえないもんね。水やる時にこう霧吹きかなんかでシュシュシュってやって上がちょっと湿ってる状態で、あ、これで OK って言ってるのかなと思ったりするんですけど、そうだね、そうだね、あとは根腐れぐらいしかない、うん、桜すごい出番が早いから植え替えとか毎年毎年2年に1年やるんですか、でも早消してない、してないですね、綺麗に当たってると思うけど、うん、結構当たります、ここ朝日がガンガンに当たって、うん、そのまま夕方まで照り天下だから、うん、それは早消はやっぱ水が足りてるとしないんだよ、うん、多分説得力がありますね。これさ、ひなびるんだよね、植え替えてないから、これから咲きする素材なんだけど、猫柳、猫柳、これから咲きするんですか。うん、これは穂がついてから刺さないといけないです。春に刺すと同じぐらいの大きさになっちゃう、成長が早いから。菊と一緒ですか。そう、菊と同じ扱いです。菊はやっぱり早く刺すと伸びちゃう、あれと同じで、これは菊と違うのは、あの水出しが効くので真夏に刺しても平気です。先っちょ切って刺して、それを水につけて炎天下で置くと。菊もだって花芽確認してから刺すからね。最近なんか暑さの中で水やって大丈夫かしらっていう話が ありましたけど、このほら熱い水が出るからそれさえ気にしてるが、だって普通やるっしょ、かわいい。なんか昼間やっちゃいけないっていうのは多分暑いのをかけちゃった人がいて、それでなった話で、水盤に水張ってつけとくとか、ものすごいお湯になってるけど全然平気だよ。あの徐々にお湯になるから朝は入れたいけど、植物気にしないみたいだ。意外と強いよ。紫式部っていうのありますよね。すごい実つきが良くて、ここのね2階の林に生えてる、あ、
そうなんですよ。沼小紫。あ、ね、沼小紫けど、うんうん、あの異常なんだよね、短く咲くの、うん、すごくね、非常に花が大きいんですよ。消毒ってどういうことしてるんですか？消毒してない。あ、ほぼしてる。噴霧器でやるのは噴霧器で1回やるかな、1回ぐらい。年に1回ですか？うん。あの虫がついてる木はすぐやります。だけど毎日見てて、であの何にも起こってない時はオルトランを予防でちょこっと巻いてるから、オルトラン3ヶ月に1回くらいですね。ちょっとだけあげて、消毒はあの周りに木があるからそっちに虫が行っちゃうんじゃないかな。虫あんま来ないって。八重山のバラ、かわいいんだよ。大きい花なんでこんなでっかいんだけど、咲くと真ん中が真っ赤で周りが黄色で花びらが真っ白。ヤコギカエデいいですよ、紅葉が綺麗なんですよ。すっごい綺麗。そう、伸びるし、まっすぐ出るし、こういう風に、なかなかね、かっこいいのできないんだよね。これが太すぎるからさ、これとこれだけでいいじゃん。これを落として。で、うまく刺せればそのまま刺すんだけど、うん、今時期悪いからって。これがそうだよ、皆さん。あ、もう実がなって、かわいい。もう、外花材とかは使わず、これさ、この間手入れするときに、あの、ワイカ剤を使ったらどうかっていうおすすめがあって、うんうん、ほんの2、3粒、うん、巻いたら葉っぱがよれちゃったんだよ。これよれてるでしょ、うんうん、これその影響なんです。で、実がついたときは使ってなかったから、新芽がよれた。わかるかな？思ってますね。ね、うん、ね、あ、よれるんだと思って、やっぱりなと思って、よれたらちょっとみっともないなと思って、ここまでは去年の葉っぱなんでちゃんとしてるんで、これがね、これが気に入らない、やっぱり入れるんじゃなかったと思って、反省してると。基本的に温度さんはワイカ剤は使わない。使わないです。お試しでやってみた。試しでやってみた。あるんだよ、もらったから。うん、最近ワイカ剤にハマってます。ハマってる。よれるって言わない？あ、やりすぎるとよれてるみたいな。これでだって3粒だよ。ここが刺したやつ、刺しコーナー。なんかうわーってなりませんか？刺して刺しても始末がつけられない話になるんですけど、うん、やっぱこれはつくでしょ、これがつくでしょ。手なし、うん、桜も結構つくよ、これ。これだから、そう、キジダクラ。あれがクワ。クワもすごい土がいい。ね。これがサルスベリの姫。これはもうここまで伸びてるから、もう根っこいっぱい入ってる。今年調子悪いのが、これ。あら、全然だ。五色ブドウが、ブドウですか？つかないって初めてだ。で、同じ日にこれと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 これを刺して。だから、日にちの問題ではない。で、去年あんま刺し木できなかったんですよ。なんでかっていうと、梅雨が明けちゃったでしょ。今年の方がちょっと長かった。いきなり明けました。確かにもっとひどい目にあったんで、うん、で、あと挿し木が虫に食われちゃって挿せなかった、うん、だから去年の挿し木はすごい少ない。毛糸巻いてあるのに、ほら、これ出たばっかりだよ、毛糸。これをこんだけ密集すると、で、このくらいで花が来るから、はい、その時に引っ張ってこれに入れる。さらに分けるんですか？分けても OK の、ケントは。全然平気。だからまあ、ここまで作っといてもらえれば、あとはこれが例えば、うん、3個、4個になる、うんうん。じゃないと、このサイズだとね、大きすぎて展示に使わない。大きすぎる。このサイズにしないと、展示会、添えに使えないから、この鉢に、あれを5、6本入れて、このくらいで咲くんだよ。大野さんの日焼け止めたいな、真っ黒着てます。でも日焼け止めは塗ってらっしゃるの。着てる、はい、これですね。これが内側です。もう紫外線壊れてるよ。2月ぐらいにヒリヒリしてます。若い時は一応美容に気をつけてたので、長袖を羽織ってました。夏、もうどうでもよい。どうでもよいの。
大野さんは、何歳の時にお嫁に？18歳。あの知り合ったのは高校の時で、で受験ダメで予備校入って、うん、予備校の時にバイトしたんだよ、盆栽大野で。ここで、ここじゃない、東京市。まだ東京。それでバイトして結構面白かったので、植え替えの時期で、で、へえと思って、もともと、なんだ、理科が好きだから、生物とか植物とか。生物と化学と、うん、地学とかさ、物理だけはどうも好きになれなかった。あと、山登りもやってたんですよね。山学部で。山学部で。そうですか。高校の時でしたっけ。そうじゃないですか。これは楽しいと思って。それで、予備校を辞めて、結婚しちゃった。まさかね、休校されると思わない、18だから。そしたら休校されたんで、親に言ったら、試しにしてみろって言われたんですよ。あと2年で別れてもまだ20歳だって言われて、どうってノリで結婚したら、ノリです。あ、今やこう、ナノさん、あさみさんいないと、成り立たない。とっくに辞めてるでしょ。だいたいそれって1代で終わるんだよね、うん、息子はあの後継がない例が多いんだよ、趣味でやってた人が。大野さんがお嫁に来てこのちっちゃいのの増やし方とかやり方は大野さんが、そう、おじいちゃんは豆盆栽をやってるんだ、あれは豆だよって言ってね、ある日ね大開花種を、その時は1年間収入がなくなったんです。結構ね、2、3年かかって、最初の1年目は収入がガタッと落ちて、全然ほら、売れる状態までいかないから。そうか。そうですね。タイヤ層を始めた時にね、ものすごい言われたの。こんな草作ってもしょうがないって、業界に来て。すっごいバカにされてさ、豆盆栽を始めようと思う前に、もう結婚した時に始めた。野草とかいっぱい生えてるから、それを普通に取ってきて、小さい鉢に植えたら可愛いかな、みたいな感じの感覚で、高級な山野草じゃないところから入ってるんだけど、鉢を焼きながらそこに植えて、それで、で、あの、棚にこう、販売の時にちょっと並べたので、豆盆栽っていうより草盆栽の方が多分有名なんじゃないな、そっちは。昔はもっとその男の人のなんだ威張る人も多そうじゃないですか。その中でよく大変だったんじゃない？嫌な思いとかされなかったですか？俺は触りたい方だ。あの若かったし、でも別にそんなに気にしなかったんで、あの痴漢とかに昔からよく東京にいると会うじゃん電車に乗って。慣れてるっちゃ慣れてるし、何すんのよって引っ叩くんだよ。怒るんじゃなくて何すんのよって笑いに持っていかないと。すごい怒っちゃって大騒ぎにするよりは仲間だから、だって向こうだって本気で触ってるわけじゃなくて、なんて言うんだろう、遊びでこう来るから、やだな、スケベとか言って笑いながら、あとでコーヒーおごれよなとか、そういう風に持ってくる。女の人をこう下げるとか、いじめるとかって世界ではないよ。あの、女だから優しくしてくれはしない。あ、なるほど。同等として扱うから、荷物は重いのを持たされるし、結構きついんだけど、だからといって、女だからっていじめる世界ではないよね。実力のみだよね。100万の買い物タイム終わりますよ。こんなたくさん選べないですね。選べないよ、皆さん。なんやろ、ありすぎてね。今ただ伸びてるだけの紫式部しかないから、こんなに花芽ついて、しかも実もなってくれるのありがたい。短いですね、節が。身もつく。今日一日ごちそうされただろうな。
終わりました。一回作り込んで使ったから、あ、かわいい。毎年刺してなかった。買える？なーに？これ、胡椒梅。胡椒梅？胡椒梅。何にもしてないのに。刺し気が難しいらしくて、刺し気が多いですね。身がすごいちっちゃい。あ、身がなるやつも。はい。このくらいになればね、普通に暮らしていいんだよな。こんな感じで、ね。いや、曲がってもいないし。あれだけど、見分けてます。ということで今日は、ボンスキー場のメンバー3人で盆栽大野さんのところに遊びに行ってきました。いろいろお話聞けました。買い物もしました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。どうも。